大阪もだいぶ台風の後が来てですね、こんな風な感じで、見張ってみたら分かりますけども、こんな感じに、木がね折ったりしてます。もっと見てみましょうか。これですね。台風イチョウの木を折るあります。間違えた80。この辺も全部大阪の台風の後ですね。